はい、本日はですね、こちら中綿パンツ比較をやっていきたいなというふうに思います。ということで、皆さんダウンは揃いましたよね。上は揃ったんやけども、下何しようかなと。結構足元最近寒いじゃないですか。うわ、どうしようかなと思った時って、だいたいこういう中綿のパンツが履きたいんですけども、上はみんな持ってるんですよ。上はいくらでもあって、いや結構僕知ってますよってみんな言うわけど、下のパンツ結構ないがしろにしがちでしょ。ほんで太ももとかにね、サブイをブワーって出てる状態になってると思いますので、ちょっとダウンパンツもね、今回ご紹介していこうじゃないかということで、今回4つをご紹介します。まず1つ目っていうのがですね、こちらノースフェイスの、中綿パンツになってるんですけどもね、これ新しいニューバージョンです。もう早速買ってきました。はい、というのもね、僕以前までこれ使ってたんですよ。そっくりじゃないですか。結構似てるなと思うけど、後ろがやっぱ若干違います。後ろの方まで今回ダウンが入って、ダウンっていうか中綿が入ってて、前回までのね入ってなかったりしてたんで、ちょっとグレードアップしております。うわ、廃盤になってん、残念と思ってたら、おグレードアップしてるやつあるやないかいということでね、早速買ってきました。っていうのがまず1つ目と、2つ目っていうのが、まあ、ダウンパンツといえばね、やっぱこの辺りですよね。ナンガね、我らがナンガということで、ナンガのこれは焚き火ダウンのパンツで、これが、同じくナンガなんですけども、普通のダウンパンツということで、そして最後がですね、とは言いながらもね、リーズナブルに行きたいじゃないですか。ちょっと上買いすぎたから下はちょっと勘弁してくれってなった方にはこちらご安心ください。どこの何かわからへんブランドなんですけども、こちらがですね、まあ後でお値段言いますけども、一つ桁が違います。これだけ安いです。それ以外に関してはね、まあ1万円はしてくる、2万円はしてくる、3万円してくるっていうぐらいな感じだけども、あのパンツだけ桁がゼロが1個違いますのでね、そんなお話していくんですけど、まずはじゃあ最初はね、ノースフェイスのパンツからお値段いきましょうか。こちらのパンツはですね、19,800円というお値段になっておりますね。まあ、なのでだいたい2万円切るぐらいの、お値段になっておりまして、おそらく僕が考えるにはこれは多分一番コスパいいんちゃうかなって考えてます。で、2番目のこのナンガのね、焚き火ダウンパンツというパンツがあるんですけども、このパンツはね、お値段がですね、24,600円。これちなみにあのオレンジっていうセレクトショップと別注したアイテムなんやけども、まああのこういう何年素材のやつありますわ。だからまああんま値段はそこまで気にせんでもいい。で、次にね、普通のナンガのダウンパンツ、これが一番オーソドックスなモデルなんやけど、これが25,300円ということで、あのナンガの七不思議っていう言葉ありますけどもね、なぜかコラボした方が安くなるっていう、あの巷でナンガの七不思議って言われてるんやけども、それでね、これなんか正規品の方が高いんですよ。なんでか知らんけど、ようわからんけどね、それは僕はそれ以上は知りませんけども、そんなことで、最後のね、この無名パンツなんやけども、これがなんとですね、お値段4,980円ということでね、さあもうこれ聞いただけで皆さん思いましたね。よし、これ買いたい、これ買いたい、これどんな特徴あるの、ちょっと待って待ってということでね、もちろんあれも素晴らしいんですけども、値段だけじゃなくて保温力、そして見た目のかっこよさ、そして動きやすさ、このあたりもね見ていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。ではですね、まず一番最初、こちらノースフェイスの正式名称一応お伝えしておきましょう、レッドランロングパンツということで、おそらくランニング用のパンツじゃないかなと思います。だからシルエットが綺麗なのもそうやけども、まず履いていきましょう。画面ねこちら下ありますので、僕がよく履いてるね自分の黒パンから履き替えていきますね。では行きます。はい、とまあいかがでしょうか。これはですね、僕身長178センチで、今現在ウエストなんぼか分からんけど、体重が66キロか7キロぐらいです。ウエストはもう楽勝ですね、L サイズなんですけど、ただこのふくらはぎの部分とかの生地が実はねアップデートして、裏側ね今起毛されてるフリースみたいになってるんですよ。なので意外とあったかいかもしれないですね。ここだけがあったかいんかなと、中綿入ってるとこだけがあったかいんかなと思ったら、ここのねふくらはぎの部分とかも結構あったかいかもしれないですね。これがまず L サイズのサイズ感ですね。やっぱりシルエットはね結構綺麗な感じに仕上がってるんじゃないかなと思います。で、次にご紹介するナンガの、こちら焚き火ダウンね、この焚き火ダウンに関しては1枚で履くっていうスタイルではなくて、どっちかって言ったらこういうパンツの上にねかぶして履くっていうようなスタイルで履こうかなと思ってますし、さすがに素肌で履くとね冷たいんですよ。だこれはさすがにね、構造的にはダウンジャケットをラーで着てる状態になってるので、さすがにインナー着るじゃないですか。だそれと一緒で、まあこれは多分おそらく1枚で履く人はいけないと思うので、このままね履いていきたいなと思います。こちらもサイズは、L サイズで履いていきたいなと思います。どうしてもね重ね履きしてるのでシルエットはおそらく崩れてくると思いますね。はい、ということでいかがでしょうか。見た感じはそんなことないか、まあでもやっぱちょっとぼよっとしてますね。履いてる方としてもね、後でも言うんですけど、動きやすさというのはもう全然ないですね。なんかこうモコモコしてるなーっていう感じはあるんですけども、まあそれ以上にこう守られてる感もね結構ありますけども、こういった感じで、履いております。で、次も同じくナンガのねダウンパンツになってるので履いていきたいんですけど、今回で、これだけねサイズがちょっと違います。 XL サイズなんで、もうワンサイズ上です。なんで
XL にした、太ってたからなんて言われるかもしれないですけど、僕完全に M サイズ買ったと思ったら間違えて XL 買ってたっていうただのミスでございますけどもね、 XL 履きたいなと思います。はい、じゃあこれが XL サイズです。これ見てもらったら分かりますよね。もうロックマンスタイルになってるんですけどもね、今の子供らにロックマンって言ってもピンとこへんかもしれないけど、僕ら世代は分かるでしょ。ロックマンみたいにねボヨボヨしてるんですけども、まあスタイリッシュさはないんですけども、一番これが保温力はあると思います。暖かさで言うたらこれが多分ダントツだと思うんですけどもね、まあどうしても寒いところに住んでてもう保温がとにかくしたいっていう方はね、これが一番、候補に上がってくるんかなとは思うんですけども、こんな感じで。最後無名ブランドのね、ラッドウェイターって書いてるところはですね、こちらもサイズは L サイズで着用していきたいなと思います。はい、と皆さんいかがでしょうか。まあ、これはこれでね、さっきのナンガよりはシュッとしてるかなっていう印象はあるんですけどもね、これ一番値段安いって言ったんやけども、これ値段安いのにここにねちゃんとこういうジップとかついてて、例えばブーツとか履く方からしたらここちょっとサイズ上にピュッと上げてあげるとね、このロングブーツとかも全然履いたりとかできるようになるかなと思いますし、安い割にはね作りはしっかりしてるんじゃないかなと思っております、というのが、シルエットですね。ではね、次は肝心の保温力、見た目とかもちろんロックマンもええんやけども、保温力じゃどうなってるんですかと、こっから寒い時に履きたいんでちょっと教えてくださいということなんでね、丸×三角みたいな感じで言うのが分かりやすいかなと思いますので、まずこのノースフェイスの、レッドランロングパンツみたいな感じの名前ははっきり言います。暖かさで言うと、三角です。まあ普通のパンツよりはもちろんあったかいですよ。Gパンとかに比べるとあったかいんやけども、ただやっぱ履き比べるとも全然ちゃいますので、一応暖かさだけで言うなら三角かなと。そして次、ナンガのダウンパンツじゃなくてこれ焚き火パンツね、これに関しては暖かさはですね、丸でございます。まあ十分あったかいですよね。その代わりこのパンツって後でも言うんですけど、焚き火パンツって言って何年素材になってるので、ダウンの量がそこまで多くないんですよ。だからまあさっきのノースフェイスよりはあったかいんやけども、もうモコモコしてるようなロックマンみたいなパンツに比べるとそんなに保温力はないので、まあ、普通よりはあったかい、まあ暖かさあるかなぐらいな感じを持ってください。そして次ですよね、このナンガの一番定番のダウンパンツ、これがもうマックスであったかいです。暖かさ20丸、だからね最もあったかいやつがいいっていう方はこれを選んだ方がいいと思います。でまあ僕サイズ間違えてるから L サイズで履いとけばロックマン度も下がるとは思うんですけども、まあ、ロックマン度上げたくないっていう方はやっぱ下げといた方がねサイズはいいと思います。てか普通のいつものサイズだから L やったら L でいいやんけども、僕ちょっとミスって買ってるからね、そんなことになってます。なんか痩せたから M サイズ買ったろうと思って調子乗ったらなんかしないけど XL 買っちゃったってことでね。で最後がですね、こちら、一番コスパのいいパンツなんですけど、これに関しては暖かさがね、ロックマンと変わらんのかなと思うかもしれないですけど、これは丸ぐらいです。っていうのもなんでなのかというと、唯一これだけがダウンじゃないんですよ。中に入って綿入ってるんですけど、これは人工で作られたダウンというか中綿のパンツになってるので、他はナンガだけダウンですね。ナンガだけこの2つはダウンなんだけども、ノースフェイスのこのパンツもダウンはね入っておりませんので、ナンガのはダウンなんですけども、今回のこのコスパいいやつは人工のダウンなので、逆に言うと洗える、水に強いっていうところがねいいので、おすすめの用途でも言うんですけども、汚れてもいい環境で履きたい方はこれがもう真っ先に候補に上がってくると思うんですけどね、まあ、値段的にもいいっていうところで、まあ、その辺が温かさですね。そして次、動きやすさ、もっと最も動きやすいのどれっていうと、それはもうどう考えてもこのノースフェイス、ノースフェイスのやつがストレッチも効いてるんですよ。まあ一回下見てもらいましょうか。こんな感じでねビヨビヨ伸びるんですよ。だから一番動きやすい20丸がこのノースフェイス。そして次に、この焚き火パンツはね、はっきり言います、めちゃくちゃ動きづらい。だから動かないという前提でキャンプみたいにじーっと座ってるんだったらいいんですけど、僕これ去年買って何回も履いたんですけど、とにかく動きづらさがあるので、これ履いてるときはあんま動きません。そういったときにはいいと思うんですけども、普段活動するときとかっていうとちょっと向いてないんかなっていうことで、動きやすさに関しては×でございます。そしてね、ナンガのパンツ、これに関しては動きやすいか動きにくいかというと、まあ丸ぐらいかな。動きやすいこともないし動きにくいこともない。ただやっぱ重ね履きしてるので、その分動きづらさっていうのはあります。だからダウンパンツであろうが普通のパンツであろうが、まあ、こういうねニードルズのパンツ履こうが何でも関係ないんですけど、とにかく重ねると動きづらいじゃないですか。まあ、その動きづらさはあるけども、まあまあまあ、動きやすいパンツって言われたらこれじゃないかもしれんかなっていう感じですね。でもちろんこのパンツ、中綿パンツに関してもやっぱり、綿の量がちゃんとあるので、先のダウンと一緒でね、先のナンガと一緒で、だからやっぱ動きやすさはあんまりないかなということですね。じゃあそれ
それぞれの特性をね見ていきたいなと思います。まずこのノーセースの、レッドランパンツね、これ何がええのというと、とにかくこれに関しては動きやすくて洗えるんですよ。だから家の洗濯機で洗ってください。で、それ気になる方はね、あの洗濯表示見てしっかり洗うのがいいと思うんですけど、僕は洗濯表示を見た上で判断して、思いっきり洗濯機で洗っております。でちなみにこの洗濯表示っていうのは、難しいところであるんですけども、一つ一つ生地ちゃうじゃないですか。だから生地によってどこまで洗えるっていうのがあるんですよ。だから実はこの裾のニットのところって乾燥までかけていいよって例えばあったとしても、このナイロンの部分がダメやから、じゃあナイロンの部分に合わせようみたいな感じで洗濯表記ってそうやって合わせられてるんですよ。だから一応最大限保護されたような表記がされてるんですよね。だからまあそこまで大事に、そこまでこう慎重には並んでいいとは僕は思ってるんですけど、まあその辺は考え方次第ですけどね、そういった特性があると。で次焚き火の方はね、まあ何の特徴があるって、まあ当たり前ですよね。焚き火言うてねんから、そういう燃えないとか、そういうところの特徴がありますと。でその後にナンガの方ね、このダウンパンツ、これはねもう持ったらわかる、とにかく軽い。なんでかっていうと余計な生地とか使われないでしょ。でしかもこのダウンの外に使われているナイロンの生地っていうのは非常に薄いんですよ。だからめちゃくちゃ軽く仕上がってるっていうのはこのパンツです。そして、まあ、今回の中で最もあったかいって言ったら、まあ、このナンガのね、パンツ、定番のパンツになってくるかなと思います。で最後この無名ブランドのパンツ、まあ、特性的にどうっていうとやっぱ水ですよね。最もこれ水に強いっていうところで、まあ、ノーセースのも強いんやけども水に強くて、なおかつやっぱりこれですよね。これ高いと嫁これがこれになってこれになるじゃないですか。って考えた時にやっぱりこれはね、安ければ安いほどいいっていう方もねもちろんいらっしゃると思いますので、そういったことでいいんじゃないかと。じゃあ最後シーン、おすすめのシーンはどういうシーンですかと。じゃあノーセース、今この履いてるノーセースね、どう見ても分かりますよね。もう街中で履けるんですよ。でもちろんこうやってランニングでスポーツで走るとか、こうやって足広げるとかもちろんできるんですけども、それ以外にもちょっとコンビニ行くとかってなってもスタイリッシュに行けるんじゃないかなっていうのがこの、ノーセースのパンツ。だから値段は2万円ぐらいするんですけど、毎日履けるのがこのパンツやなって僕は思ってるんですよ。だから意外とコスパいいんちゃうかなというふうに思ってます。で次焚き火パンツっていうのは、これも分かりますよね。キャンプする人、アウトドアせえへんのにこんなパンツ持ってても全く意味ないですよ。でまあね、どれぐらい意味ないのって言われたらもう全く意味ないけども、まあ飲み会とかで後半に飲んでるあのダセーで飲むウーロンハイみたいな感じ、もうあんなもんに何の意味もないし何のアルコールもないんやけども、飲みたくて飲んでるわけじゃなくて、あーじゃあこれおかわりでみたいな、あれはダセーで飲むあのウーロンハイっていうのがあるんですけども、まあ、それと同じような感じでキャンプ行かへんのに焚き火のパンツはもう何の意味もないっていう状態、もうダセーの焚き火パンツっていう意味でね、意味がないということです。で次がねナンガのパンツで、このパンツはねどういう人におすすめなのかっていうと、これ僕らはね、嫁も持ってるんですけど、いつ履いてるんっていうと、この仕事場でね結構僕履いてるんですよ。一応ね暖房あるんやけど、暖房ってつけちゃうと顔乾燥してきたりとか、なんか顔ばっかり上ばっかり熱くなってくるじゃないですか。で下は寒いっていう状態あるから、そういう時にねこういうダウンパンツをパンと履いてあげるとめちゃくちゃあったかいです。だからそういう意外と上はね着込んでるからそんな寒ないけど、足寒いっていう時なんかはこれがね非常に使い勝手良かったりすると思いますし、まあ、街中で履くってなってきたらちょっと見た目的なハードルがあるんで、まあその辺はちょっとどうなんかなとは思うんですけどね。まあ部屋用であったりだとか、あとはそのなんか野球観戦とかスポーツ観戦とか外でされる時なんかはもう見た目関係ないからね、そういう時は履いておられた方がいいかなと思います。で最後の、この無名パンツに関してなんですけども、まあ、これも使い方としては一緒です。使い方としては一緒なんやけども、まあ、なんせ汚れてもいいし、なんせ破れてもいいっていうところのガシガシ感はありますので、まあ、僕が買ったところは下の動画説明欄に全く同じの貼ってるんですけども、今見た段階では在庫結構ありました。で僕は去年のね年末ちょうど今頃買ってるんですよ。12月上旬ぐらいかな、1年間ずっと履き続けたんですけども、結局やっぱこういう洗える系っていうのが、まあ、毎日履くのにはちょうどいい。やっぱ洗えないやつになったらやっぱこう重ね履きして極力汚れない時に履くとかって、やっぱ部屋とかで履くっていうのがメインになってきちゃうんですけど、まあ、汚れても洗えるっていうのはねこの辺は強いんかなってことで、まあ、中綿パンツそれぞれ皆さんキャンプ行くとき使いたい、部屋で使いたい、外で使いたい、まあいろいろ用途がありますと思いますので、ね、これ見ていただいて、あ、惰性で飲むウーロンハイはやっぱあかんかってなっていうのをね再確認していただいたんじゃないかなということで、本日はですね中綿パンツ4つを比較してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。